他の上をそれをすでに通り過ぎていたあの飛行機を不思議なくらいに覚えてる。意味もないのになぜか不甲斐なく泣いた日のようにただ強く泣いた日のようにただ強くなりたいと願ってた。そのために必要な勇気を探し求めていた。残酷な海が定まってるとしてそれがいつの日か僕の前に現れるとしてただ一瞬この一瞬息ができるならどうでもいいと思えたその心をもう一度どこへ行けどこへ行けと僕の中で誰かがたどうしようもないほどでずれずれいつだって目を離した君ありのど悲しまないように笑えるそんな色に